と。旦那様？あ、ごめん。綾菜司祭の提出作品にどうしてこれを選んだのかだよな。あれ？違ったっけ？あ、悪い。何の話だったっけ？作品の制作意図に関してのお話でしたわよね。ごめんなさい。私、勘違いしてしまって。あ。でも、もしよろしければ、そのお話は皆様がお戻りになってからでもよろしいでしょうか。ごめんなさい。私からお聞きしておきながら。ああ、いや、だな。みんなに話すべきだよな。でも、旦那様がご発案された作品も、もう完成を間近に迎えるところまでやってきましたわね。ああ。明日は俺たちの優勝が認めてもらえるんだからな。みんなに失礼がないように最後まで気を抜かずに頑張らないと。え？何かおかしなことを言った？いや、必ず優勝できるくらいの意気込みで臨まないとと思って。その意気ですわ、旦那様。旦那様がご考案されたのですもの。きっと私たち赤組が優勝ですわ。ああ、もちろんだ。何考えてるんだ、俺。もみじといえば、もみじ伝説という言い伝えがございますわね。ああ。
確か能や歌舞伎でよく題材にされるやつだよな。はい、信州は戸隠に伝わる一人の鬼女の伝説ですわ。それがもみじ伝説の概略ですわ。鬼がいなくなったから、鬼のない里で鬼無里は面白いな。今では長野県の鬼無里地区という名称で呼ばれているようですわね。ああ、信州は信濃の国の別称だから今では長野県だよな。で、まだその名称が残ってるのか。ええ、かの地において生き神と称えられたというのはあながち嘘ではないのかもしれませんわね。地元の人たちにとっては根深い信仰ってわけか。いや、
知ってはいるけど、信じているかどうかは別って言うんだろうなと。伝説は伝説ですわ。現にもともと木梨は木梨と書かれていたと伝える資料もございますもの、水瀬が木梨となったところで鬼とは無関係ですわ。要は後付けだと。ええ、伝説は伝説として受け止めるからこそ意味があるのだと思いますわ。でもそのモミジってさ、いきなり現れたのかね。え？いや、その話が鬼女モミジありきって感じで始まってるからさ。言い伝えではモミジの父が祈ったとされていますわね。祈った？ええ、子宝に恵まれなかった夫婦が第六天の魔王に祈って生まれた子供と。第六天の魔王って織田信長？それも後付けですわ。信長が積み上げた功績と財貨、それらがあまりに人間離れしていたからこそ例えられたもの。それにそもそもの発端は自称ですし。それに例えられるということは元があるってことだよな。はい。第六天って仏教だっけ？はい、仏教の世界観は大きく3つに分かれますが、そのうちの一つ、翼界にある竹地財天ですわ。翼界の最高位だったっけ？ええ、波順の住処ですわ。モミジはその第六天魔王に祈りを捧げて生まれた子供ってわけか。だとしたら神様みたいに称えられたってのもわからなくはないな。たたり神というわけですの？ああ。昔の人は恐ろしいもの、脅威となるものを神と称えて災厄を起こさないよう祀ったからさ。神として称えられたなんてフレーズだけ聞くと違う意味で捉えがちだけど、確かに恐ろしさのゆえにと考えた方が妥当でしょうね。ああ、恐怖と祈りが結びついたらそれは強固な信仰となるからな。と、旦那様、こちらは終わりましたわ。ああ、ちょうどこっちもだ。こちらは終わったぞ、笹丸くん。こっちも終わったよ。さて笹丸くん、もういいだろ。あの日君が教室で提案した作品はこうして完成した。だからこそ教えてほしい。
どうして君はこの作品を選んだんだ？まだ、始めるわけにはいかない。これは完成されたものか？つもりだ。ちょっと話さないか？なんだと？ダメか？私とお前とでか？そう。俺と君とでだ。頼む。珍しいこともあったものだな。つい先日？
何を言ってる。どうした？一人で不思議そうな顔をしたり納得した顔をしたり、もともと気持ち悪いお前がもうどうにも手の施しようがないまでになってるぞ。あ、悪い。じゃあちょっといいか？なんだ？その…言っておくが、お姉様を一番愛しているのはこの私だぞ。ふん、そんな余裕を浮かべていてもな、お前など今にもお姉様に捨てられてしまうに決まって。君は本当にヒヨが好きなのか？なんだと？だったらどうしてあんな真似を？お前の言うあんな真似とは一体何を指しているんだ？いや、悪い。なんでもない。ん？その、とにかく。あ、そうだ。何か飲み物でも買ってくるな。若さんはやっぱりミルクティーだよな。あれ？おい、早くしろ。そろそろミルクティー補給の時間なんだ。私も早く買いたい。ああ、若さんの分ならもう買って。若さんの分ならもう買ったよ。これが最後の一缶だったみたいだ。
何もかも。この日、この時間、このタイミングで飲むミルクティーに全てをかけていたというのに。いや、だからこれ、若さんの。いや、企むとか意味わかんないから。俺が無理やり誘ったんだから、若さんの分の飲み物を買ったっておかしくないだろ。いや、おかしいだろ。だってジジイだぞ。それこそ意味わかんないから。はい、これどうぞ。はい。どうぞ。やらんぞ。